はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。では今回は信長の野望大使真田幸村プレイ続きをやっていきたいと思います。まあ、前回はですね、まあ、家康と決戦に及んでこれを撃破、一気に三河方面まで兵を進めたというところになるんですが、兵糧が不足してしまって一度兵を引いたというところまでお届けしたと思います。で今9月になってですね、お米兵糧が入ってきたので再び徳川に対して兵を出していきましょう。で、残った家康側の城は3つです。岩村城、岡崎城、そして最後が乾城という3つ。なのでこの3つの城同時に攻めるとまた兵糧の消耗が激しくなるので、まずは岡崎城と乾城を攻める、で最後に早く落とした方の部隊が岩村城を攻めるということで2部隊出していきたいと思います。ではまず岡崎城に向けて兵を出していきましょう。58,000、どうしようかな、これ40日かかるようなところはむしろ出すのやめる、これくらいにする。3万4000でも十分に多分ね戦えるんじゃないかなと思うんだよね。で乾城に対しては63,000、これもきついな。どうする、30日かかる相馬隊と33日かかる猪苗代隊、これを排除して、こうすると1ヶ月以内に全員集結できて4万7000の軍勢が出せるね。これでいきましょう。まあ、家康の方は兵をかき集めたとしても3万ないので十分に勝利はできるかなと思います。ただ徳川側の武将は底知れぬ能力の持ち主たちが多いので注意しなきゃいけないのはそのあたりになりますかね。では軍事系最優先で当てていきたいんですが、どうだろうな、軍事提案してくれてるのが一人しかいないのか、ここが再興させよう。結果的に39より多くなれば御の字だと思ったんだけど、そうだね、多くはなるね、全然多くなるね。これで軍事が280まで伸びてきたので連戦自宅がいけるんじゃないかな。お、板部岡高節祭だな。この辺りもね、真田丸活躍してましたけどね、真田丸で板部岡高節祭演じてた人って、あの相棒で課長かなんかやってますよね。あれが結局名前とかちょっとね恥ずかしながら知らないんですが、まず連戦自宅これは入れましょう。鷹の目はいけないか、鷹の目も行きたかったけど軍事130、これが足りないんだね。今軍事120なのでちょっと足りないと。そうすると他軍事を使わないものは当て込んでいきたいけれど、あるかな、軍事を使うのはもう極力避けましょう今は。次回も軍事だな最優先は。まあ、ひたすら早雲が家康との講和を進めてくるけど、ここは攻めた方がいいでしょう。おっと、直政 VS 信玄になるんだな。戦場が狭い、これはちょっと想定外だったな。どれくらい狭いのかちょっと見極めておく必要があるな。岡崎城の近辺だからね、そうは言っても、そうすると敵の方は全部槍、ただそうそうたる面々だね。やっぱり味方の方はというと鉄砲隊が揃ってるので鉄砲で敵を迎え撃つ形かな。いや、こうなるんだったら軍勢の数っていうよりかは部隊の数は多めに出しておいた方が良かったですね。まあ今更だな。で陣はお互いに持たない狭い場所での戦いになるということだな。そうすると基本的には鉄砲隊で敵を迎え撃つ構えでいきましょう。
下地よ、覚悟は良いか。始めるぞ。ご命令を。始めます。行きます。完全に鉄砲隊の優位性を生かす以外にないな。ご命令ください。覚悟しろ、ゲチよ。覚悟は良いか。ゲチよ、お覚悟願おう。ご命令を。始めるぞ。ゲチよ、覚悟せよ。ゲチよ、始めるぞ。味方の鉄砲隊は2部隊。この2部隊の斜線上に敵を引き込みたい。で、かつそこに留めたいので、うまーく敵を誘導するのが、勝利への近道になるかな。始めるぞ。ご命令を。始めます。ゲチよ、覚悟は良いか。始めるぞ。敵の居所が分かりましたな。逃さぬぞ。まずは安政が先鋒だな。敵の策のある方がいるようです。さあ、しっかり敵を引き込んだので、ここで鉄砲を打ちかけていきましょう。で、横から敵を銃撃。覚悟は良いか。で、敵の部隊があとどっから迫ってきているかっていうのがちょっとわからないので、一旦ちょっと兵を左翼側を進めて、いつでも攻撃態勢に入れるような状態にだけはしておきます。この大使はね、もう鉄砲の運用が合戦でかなり重要になってくるんで。奇襲攻撃受けたが、敵にやっぱり回り込まれてたんだな。となるとだ、少し不利な戦いになりそうかな。始めるぞ。策がございます。策がございます。時は今、力を合わせよ。今は奇襲を決められた関係で少し不利な戦いになってるんで、一旦後ろに下げて攻撃を受ける状態だけは避けましょう。敵の方が部隊数が多いんで、どうしても攻撃を受けやすい。そうだな、部隊数が少なかったから自分です合戦の指揮を取るべきじゃなかったんだな。まあ、今更ですけどね。何、さらに後ろに回り込まれている。いや、これはかなり厳しい戦いになるぞ。後ろに回り込まれてたか。これはしょうがない。南雄政の本体で迎え撃ちましょう。で、一刻も早く前面にいる部隊を撃破して、後ろに回り込まれた部隊に備えましょう。いや、やるな、さすが信玄だ。これ後ろに回り込まれると思わなかったな。どういう経路をたどってきたんでしょうね。全く想像しなかったな、この展開。こんな時に雨なんか降られるとさらにきつくなるからな。雨が降る前に鉄砲をとにかく使っていきましょう。覚悟は良いか。直政はまだまだ戦えるよね。直政で義元を迎えると、ご覧ください。ご命令を。
覚悟は良いか。これにて幕とさせていただこう。息の根止めてくれよ。いやこれはやられるぞ。舞台数の差がそのまま戦局に影響を与えてるな。まずはババノバールの部隊を一旦回想させたけど、これを追撃する余裕がないので、このまま戦うしかないな。で前面からは、正面からか、信玄の本体が迫ってるっていう状況か。これかなり厳しいな。ご覧くだされ。とにかく前にいる。ああ、吸収にしちゃったか。前から迫ってる部隊にどう備えるかなんだけど、備えようもないな。一旦鉄砲隊は正面を向いて、敵の特に信玄に備えていきましょう。まずいな、直政が攻撃受けてるんで、厳しいな。どうする？直政の部隊を下げるわけにもいかないし、かといって信玄はまだ目の前に迫ってきてないんで、信玄を狙うわけにもいかない。これは完全に采配ミスった。認めなくはないですけど、完全に采配ミスだな。やっちまったな。さて、ここから盛り返すには、まず直政が撤退、もしくは回想すると、その時点で厳しいので、直政を守る体制に入りましょう。どっかで活路を見出しましょう、それで。戦場の選定もちょっと間違えた感じかな。あと、部隊数が少なかったんで、どっちに転ぶかわからないと言われても、CPU に任せた方が、少しでも兵力が多かった分有利に戦えたかなっていうところはありますね。さあ、直政の逃げ道がないな。どうする？だー、そう言ってる間に直政が回想か。しょうがないですね。さらに雨にも降られて、別動隊に任せましょう。こちらも甘くはありませんよ。ここは引くの。まあ敗因は部隊数の少なさかな。お味方が討ち死にしました。信玄めやってくれるな。まあ雪村の本体が残ってるので、雪村の本体で犬以上落とした後、再び岡崎城を攻めましょう。では雪村は、岡崎城に向かう前に先に岩村城を落としてしまって、謙信に武将をかすめ取られるっていうリスクを減らしておきます。何、津軽為信が出奔しただと。何が起きた。マジか。いやいや、それなりに尽くしてたつもりなんだけどっていう動揺が隠せないけど、何かいけないことしたっけ。あれかな、合戦が長引きすぎてて怒った感じだとすると、一刻も早く
決着をつけましょう。取り囲め。いや、これはね、部隊数が少ないんで、決戦自分で指揮を取るわけにいかないんだよね。勝ってくれたか、危なかったな。で、家康からの交渉、金銭での講和、停戦ですね。これは拒否しましょう。もうこのまま家康は滅ぼす。いや、本当ドキドキするな。やっぱり部隊数は完全にマックスで出撃出陣しないと、決戦自分で指揮を取った時にすごく不利になりますね。アントーケとの同盟が切れたので、ここはいつも兵糧外交も入れておきましょう。いやー、為信が出奔したってのでかいな。最近合戦は出てなかったものの、能力でいうとどうでしょう。その真田家の中でトップ10には確実に入ってる能力持ってただけに、出奔されると痛いんだけどな。さあ、雪村はもう時間がないので、ここは強行に切り替えて城を落としましょう。覚悟なき者に負けはせぬ。これでついに信長と国境を接する形になりましたね。まあ、信長との関係は、まあ、悪くはないはずなので、すぐに合戦にはならないと思うんですが、まあ、ただ警戒は必要なので、この後家康の岡崎城を落としたら、前線には家康はじめ武田の優秀な武将等々を配備していきましょう。雪村とここで先端を開く羽目になるのか。ああ、信長と先端を開くのか。結構厳しいね。まずは信長の援軍が来る前に岡崎城を急いで落としましょう。で、かつ岩村城に敵が攻めてくるのか。まずは信長とは一旦停戦したい。停戦しましょう。今信長と合戦をしている余裕はない。しかも信長軍なんて絶対強力じゃないですか。そことまともに今戦う余力はないからな。さあ、軍事がこれで165になったので、精鋭鉄砲が指揮できるね。あとはね、城攻めの極意も入れたいんですが、これちょっと待って、城攻めの極意は軍事240が、いやー先は長いですね。まあ、それはそれとして、まず交渉でしっかり停戦。信長に対しては停戦を申し入れておいて、安藤家とは、安藤とはどうにもならないか。どこだっけ、あ、違う、真田、ここだな。兄貴のところと切れてるんだね、同盟が。で、一応信長との交渉というか停戦がまとまるかどうか次第なんですけど、まとまっ、いや、まとまってもまとまらなくても最悪雪村の4万を岩村城に出すしかないね。まずはそういうわけで一刻も早く城を落としましょう。
神妙の覚悟見知ったか。これで徳川家、まあ強いては武田家も完全に配下に収めましたね。統率はない。これ家康の方が高いんだ、信玄よりも。こうやって見ると大名クラスだけでも家康、信玄、義元、道山3人入ってますからね。しかも統率、この画面上に見えるだけで全員90超え。いや、これ一気に戦力がアップするな。じゃあ雪村は岩村城の防衛に回りましょう。長政6万4000が来るの？いや、危険だなこれ。家宝をよこせっていうの？これは拒否だな。兄貴らしからぬ強欲さだな。いやー、これ雪村の部隊数少ないから合戦の指揮取れないんだよな。頼むぞ。よし、勝ってくれたか。危なかったな。報告いたす。信長軍のね、武将たちも優秀ですけど、もうそれに引けを取らない家臣団を手に入れているので、まずは雪村は一度小田原に戻しましょう。戻るぞ。そっからまずは最優先で武将を配備していこう。最前線になる岡崎城、ここには信玄を配置したいな。信玄、あとは武田の家臣団というか一門衆を少し入れておいてあげましょうね。承知した。岩村城にも武田入れておきましょう。信虎入れる？信虎入れて。いや、相当強くなったな。一気に。トップクラスの力を手に入れたな。そうしたらどうしようかな。吉信、かしこまった。で、犬以上はおそらく兵力そんなに入らないと思うんで、トップクラスっていうよりかは、どうしようかな。信綱ぐらいを入れとく。まあ十分強いんですけどね。いや、松平勢めっちゃ増えたな。これでだいぶ城に入れられる戦力も増しましたね。まあ、為信が出奔した痛みはあるものの、それ以上に得るものが大きかったな。さあ、ではこの後は信長との交渉の結果次第かな。鉄砲戦を譲渡で、一旦講和ができるのか。どうする？これ講和の必要今なくなったよな。
ここは信長と戦端を開こう。で、信長の戦力をちょっと確認しておきたいですよね。どれほど強力な敵と今から戦おうとしているのかと。報告いたします。で、そのためには信玄がね、やっぱり信長と戦端を開いてくれるっていうのも欲しい条件にはなってくるんで、まずは鉄砲を買っていきます。で、あとは兵糧も買っていきます。でだ、ちょっと外交の状態を確認しておきましょう。まず信長の方なんですが、これを見ておくと、まず兵数16万の軍勢を持ってるわけだな。で、兵糧収入は16万、金銭収入が5万ですね。いや、やっぱり大きいね、こうやって見ると。で、一方の真田はというと、兵数は22万、金銭収入は6万。まあ勢力でいうと、まあ、若干増してるとは言いつつ、信長と違って勢力はね、大半が北陸より上なので、まあ、東北地方って言っていいですよね、ほぼほぼ。そうなると部隊の主力を集めるのは難しいよね。信長はどうなってるんだ。信長はまずは長宗我部と仲は悪いってことは、長宗我部、上杉と一緒になって信長を倒すっていうのが一番いいのかな。あと武将だな、武将、武将もちょっと知っておきたいですよね。信長の方の武将、どんだけ強力な武将たちがいるのかっていうのは見極めておきたい。まずは信長でしょ。で、秀吉は組み込まれていて、数正、雷連、左近、信秀、玄女、まあ、この辺りまでが90超えの猛者どもですね。その他軒並み80超えばっかりだな。いやいやいや、普通に強いですね、やっぱり。三成なんかもちゃんと配下に入っている。いやー、これは信長との熾烈な抗争が始まりそうな予感がしますが、残された敵、主力というか大きいところで言うと、信長、長宗我部、まあ、この辺りですかね。あとは竜宗氏かな、これは。そうですね、この辺りが強いところになってきますけどね。大谷が生き残ってるっていうのはすごいけど、大谷はいずれにしても長宗我部に滅ぼされるかなというところを考えると、一番の強敵は信長と長宗我部。長宗我部が多分ね、一番大きいんじゃないですかね。ちょっと長宗我部の状態も見ておきましょうか。長宗我部は兵数が50万だな、47万で。いや、これはちょっと話にならないぞ。まともにぶつかって勝てる相手じゃない。信長もむしろ長宗我部との戦いに専念してもらった方が良かったんじゃないかな。ちなみに長宗我部の方の武将もきっとこんだけね、でっかくなってると相当な猛者どもを組み込んでいるんじゃないかなと思いましたが、やっぱりそうですね。まあ、元親はもちろん100超え、元就、光秀、この2名、両名も100超えです。あとは長慶、常久、直家、この辺りは知略も高い。で、さっきね、松永久秀も取り込んでましたね。先は長そうですが、まあ、ただね、こちらとしても武田、徳川の超優秀一級品の武将たちを取り込んでいるんで、あとは適材適所、きっちり兵を配備した上で兵糧のマネジメントをしながらプレイをしていければ、なんとかね、この真田幸村プレイもクリアしたいなというふうに思ってますんで、引き続き皆さんの応援よろしくお願いいたします。というわけで、時間もそろそろ30分というところになりますので、今回はここまでにさせていただいて、次回この続きをプレイしていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の
収録状況とあとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。